山口敏太郎のアトラスラジオの時間がやってまいりました。皆さん元気にしておりますか？また今夜もですね、不思議な話を中心にお話をしていきたいなと思っております。で、今日は何をしようかなと思ってるんですが、縄文文明というとみんな違和感を感じるかもしれませんが、縄文自体がですね、実は、近年の発掘も含めてですね、大きく変わりつつあるということをちょっとお話したいなと思っております。縄文文明と言いますと、あえて文明という言い方しますけど、皆さん何を思い出しますかね。とりあえず、アトラスラジオの主たる、リスナーは中高年ですから、今の20代の人はどうなってるか分かりませんけども、四大文明というのを学んだと思うんですが、エジプト文明、それからメソポタミア文明ね。で、黄河文明、インダス文明ということなんですが、これはですね、正直言って日本でしか通用しない概念ですね。こういうことを教えているのは日本だけだと。で、この4つの文明はですね、最も古いというふうに習ったはずです。それで、その周辺の文明はですね、その四大文明の衛星文明としてですね、副次的、二次的に発達していったというふうに解釈されていました。で、僕ら日本の文明というものはですね、黄河文明、中国の文明ですね、それの衛星文明に過ぎないというふうに、刷り込まれてきたんですが、どうも現状が違うということになっています。で、まずですね、一番大きいのはですね、シュメール文明が発掘されたことですよね。で、シュメール神話というのも明らかになってきまして、どうも明らかに、エジプトよりもはるかに古いのがシュメールだということになりました。これで四大文明というのはもう前提は崩れちゃうんですけども。で、四大文明のですね、最初のスタートというのはですね、あれはね、日本に亡命してきた中国の政治活動家の人が言い始めたことなんですね。西洋列強にですね、蹂躙されて、彼は中華思想でずっとやってきましたよね。中国の方っていうのは非常にプライドが高かった。それで、蹂躙されてると。で、これはいかんということで、中国人のプライドを取り戻すためにですね、エジプトやメソポタミア、インドと並んで中国の文明が古いということを、日本で盛んに喧伝したわけですね。それで、中国の地位を国際的に上げようとしたという、歴史学者が言い出したことではなくてですね、政治活動家が言い始めた政治的な、打ち上げ花火というかですね、印象操作であったのが四大文明。決してですね、黄河文明が遅れているとかですね、劣っているとは言いませんけども、中国国内でもですね、実際もっと古い長江、楊枝江ですね、長江文明というのがありまして、その方がよほど古いということがもう分かってきています。で、むしろ日本の仲良かったのは長江文明。稲穂の DNA と鑑定しますと、長江文明と関わりがあったんではないかという説が強くなってきますね。どちらにしろですね、四大文明というのはですね、政治活動家が自らの活動をアピールする、自らの政治理念を有利に働かせるためにですね、ギミックとしてやったものがスタートであったというのが、最初のスタートなんですね。さらにシュメールとか長江文明とか、じゃあインカ文明とかね、いろんな、もう士官とかね、さまざまな文明が分かってきて、南アフリカとか、ヨーロッパとかね、ロシアの国内にもありますしね、いろいろ古い文明が分かってきたと。で、その古い文明が分かってくる中でですね、どうも日本の文明は別だぞと。どうも中国の衛星文明ではないぞと。縄文時代というのはですね、縄文文明と言うべきものではなかったかなという話が出てきたんですね。で、そんなこと言うとですね、お前は日本の歴史を長く、捏造して、国粋主義者だとかいう人がいるんですけど、非常にロジカルにですね、客観的に話をしていきますと、世界で一番古い土器ってどこから出てるか知ってますか？青森県なんですよ。青森県から、1万6500年前。わかりますか？シュメールよりはるかに古い。伝説のね、
ムー大陸とかアトランティス大陸も1万2000年前ですよ。それよりはるかに、もちろん、炭素をね、測定する方法が間違えていたという指摘もあるかもしれませんけども、まあ、とりあえずそれで今は世界はベースで動いてますから、まあ、1万6500年、青森が一番古いんですけど、青森県民はですね、控えめですよね。それをね、アピールしないんですよね。まあね、実際捏造した人がいたじゃないですか。ね、東北の人でいましたよね。それで、まあ、人の影響で、あんまり、ね、こう、派手にですね、そういう話はしないでおこうというのが、まあ、東北にあるんではないのかな、という気がしますね。ただですね、もうちょっとね、アピールしてもどうなん、いいんじゃないのかなと、僕は思いますけど。でね、土器が、こんな、1万6500年前、2万年前まで、氷河期だったんですよ。それなのに、我が日本でですね、非常に古い、こういうね、土器が出てるってことは大きなことです。土器だけじゃないんです。漆はですね、漆にありますよね。まあ、日本の代表的文化ではありますけども、まあ、中国はルーツじゃないのかという。まあ、7000年前の漆の塗り物が中国から出土してまして、中国が一番古いんじゃないかと言われてましたけども、これもですね、9000年前のものがですね、北海道の遺跡から出てるんですよ。じゃあ、土器について漆塗りも日本が一番古いのと。ね、これ漆塗りのね、その漆のね、技法とかですね、その成分とか調べていくと、中国の漆と漆塗りの技法とかね、その製法、まあ、成分とかね、日本のその出土した漆塗りの成分とか技法は違うんですよ。まあ、別系統の技術であると。ということはですね、まあ、漆塗りは、日本において、独自に発達したものが9000年前にあったということは間違いないんですね。どうですか？やっぱり、ね、日本がね、古くからあったということは間違いないんですね。文明というものが。どうしてもですね、初め人間ギャートルズ。ね。初め人間ゴゴンゴンって、そのイメージがあるじゃないですか。なんか、革の着物着てね、槍持って獲物ばっか追ってる。違うんです。さっきもちらっと話したんですけど、農耕が始まったのは弥生時代だ。農業が始まったのは弥生時代だって言ってますよ。あの根拠はですね、巨大な水田が見つかったか見つからなかったかっていうだけのことなんです。ね、事実、縄文時代には米がね、土器の底の方に残っていて焦げて、ね、ついてひっついてるのが発見されてるんです。だから、まあ、米は、まあ、縄文時代が作られていた。で、今の水田農法とは違って、水田ではない栽培方法で米を栽培してたらしいですね。で、三内丸山遺跡っていうのはまた、ありますけども、あそこを調べるとですね、結構日本人はですね、縄文時代からいろんな農業をやってるんですね。エゴマとかね。それから、まあ最近エゴマを特産品にしてる町もありますけど。あと、ひょうたんなんかね。全部自分で作ってる。で、栗なんかも DNA 調べてみると、どうやらずっと同じものをね、こう、栽培してるんですよね。それで栽培して、それをあちこちに、まあ備蓄して自分たちが食べたり、ね。それで、貿易をしてるんですよ。で、あれですね。琥珀なんかは岩手県から三内丸山まで。ね。三内丸山と言われてどれぐらい離れてますか？黒曜石は北海道から。でね。あれですよ。翡翠ね。翡翠は新潟県ですよ。500キロぐらい離れてるんですよ。これを自由に行き来してた。多分ですね、僕はね、もっと遠くまで行ってたんじゃないかな。下手すると朝鮮半島と貿易もしていた。ね、で、サハリンの方とも貿易をしていたんじゃないのかなと。三内丸山遺跡の人たちは、
それぐらい広域にわたっていろんなエリアと交易をしていたという感じがしますね。で、当然三内丸山で生産されたものを向こうに持って行って、向こうの特産品を持ってくるという、完全に現代の貿易みたいなことをやっていたと。で、結局三内丸山は、最小人数200人ぐらい、最盛期は500人ぐらい来ていたんではないのかなという。ちょっとした、集落ですよね。家族単位で、非定住でね、もうふらふらして獲物を追っかけていたみたいな、そんな野蛮なイメージなんかもうないんですよ。はっきり言って、統治組織が多分あったんでしょうね。すでに農業が行われてて、食料の備蓄があったと。で、高床式倉庫もあって。で、三内丸山ですごかったのが、なんとですね、1メートルの柱、直径1メートルの柱をね、6本立てて、それでね、今のビルでいうと3階、4階建てかな、の高さの建造物作っていた。で、実際は3層になってたんですかね。こんな巨大建築物を作っていたんですよ。だからね、出雲大社が、もうね、すごい巨大な建築だったっていうのはね、こういう縄文の建築技術の流れを受け継いでいるのは間違いないということ。そういうことなんですよね。だからね、非常に建築も、非常に優れていた。それだけじゃないんですよ。じゃあ文明という限りは、じゃあファッションとか文化はどの程度だったのかというのは気になりますよね。で、ファッションはですね、結構おしゃれですよ。関東に。で、当時はね、もう縫い針とかもあったみたいで、魚の骨から作った縫い針が作られていまして、それで関東に、頭をポンと抜いて出すだけの洋服なんですけども、で、染め物は、今でいう草木染めみたいな、植物の、液で、樹液でこう染める技法で、で、非常にね、こう丸とか渦巻きの文様とかね、非常にファッショナル。当時の縄文人のファッションがいろいろ再現されてるんですけども、縄文ファッションショーみたいな感じでかなりおしゃれですよ。で、髪型も、もう漆を塗ったかんざしみたいなものも作られてる。それも発掘されてますから。で、髪型はですね、遮光器の奥にあるように、こう、お団子にしてるの、頭。ね、ボンボンボンと3つぐらいありまして。そうですね、現代の僕らで言うと、サザエさんみたいな髪型をしていて、そこに漆塗りのかんざしを刺すと。ね、これは明らかにカルチャーがあるんですよね。ね、じゃあ食生活はどうなんだ。当然米を食ってたろうしね。で、意外とですね、肉はそんなにたくさん食ってないんですよ。なんかね、縄文時代で、イノシシはつけて食ってるんじゃないかってイメージがありますけど、あんまりね、こう、肉を食ってない。で、肉は少なめで、こういう穀物を中心にして、魚、遠洋漁業もやってたみたいなんですよ。ね。マダイとかを沖合に行って釣ったりね。で、割と、結構遠くまで、何キロも沖合まで行ってたみたいですね。だからそういう造船技術で、船をね、こう、コントロールする、そういう、航行術みたいなのを発達していたと。で、非常にね、縄文文明というのはね、豊かな文明ではなかったのかなというのが最近で分かってきたんですね。で、実際、欧米の学者ではですね、日本の文明は中国の衛星文明ではない、違う文化圏だと、違う文明圏だというふうに言い続ける方も出てきてまして、非常にその特殊性に世界の注目が集まっている。で、なぜ欧米が日本を恐れたか。ね、やっぱりロシアを破った、黄色人種が初めて白人国家を戦争で破ったっていうところもあるんですけど、やはり日本人のこういう潜在的なポテンシャルにですね、結構欧米は早めに気づいていたんではないのかなと僕は思われますよね。それが縄文文明の正当なる末裔ではなかったのか。で、このね、縄文人が世界にね、飛躍する時期が来るんですよね。実を言いますと、今もね、こう、火山の活動が盛んじゃないですか。九州で、火山が大爆発するんですよ。これはですね、もう、日本全土にこう影響が及ぼすぐらいで、特にですね、九州、四国、中国ぐらいはもう、火山灰で、
日中でも外、もう外暗いみたいな、日が経たない。それで、食料がね、あんまり実らなくなったんですね。すでに、まあ、農業をやっていた、まあ、縄文人としては、これはいかんなということになったわけですよ。それで、どこに行ったか。人数はね、露骨に減ってますよ。やっぱ全盛期はね、25、6万人いたと言われる縄文人ですけど、最終的にはですね、縄文末期にはね、7万人ぐらいになってます。ね、19万人ぐらいがどっかに行ってしまった。じゃあ、どこに行ったのか。これね、どうも世界中に散ってるらしいんですね。で、まあ、あるものはね、アジアの方に行き。で、またあるものは南米に行き。で、じゃあ、あんなね、縄文人が作ってた丸木舟で太平洋を越えれるのかという指摘もありますけど、アウトリガーといって左右に、こう、ね、昔でいう機械だが乗ってたサイドカーみたいなものをつけるんですよ。まあ、これね、僕、土木施工管理技士2級なんで、わかるんですけども、まあ、ラクターとかのね、サイドに出てくる、こう、つっかえ棒みたいなもんですね。これをつけることによって転覆の危機がなくなって、かなりの長距離の移動が可能になる。もちろん、縄文式土器に、様々な食料を備蓄して、まあ、海を渡ることができる。まあ、これによってですね、意外な場所、南米に行ってるらしいんですね。これね、ミトコンドリアを調べることによって、どうも縄文人特有の、そのミトコンドリアの、特徴が南米の人にも出てるんですよ。でね、まあ、これは近代に行ったんではないのかっていう解釈もありますけど、まあ、南米のね、古いミイラから取った DNA でもですね、まあ、日本のアイヌ民族と共通しているミトコンドリア DNA が出てると。で、これはですね、やっぱり縄文人が言ってるんではないのかと。で、また縄文式土器も出土してますからね。コードマークっていうんですね。じゃあ、これはね、まあ、こんな貿易してるうちに、回り回って縄文式土器が南米まで運ばれたんじゃないですかっていう説もあるんですけど、これはね、縄文式土器は、あれなんですよ。そう、現地の南米の土を使って作られてる。つまりですね、縄文式土器を作る技術を持った人が、現実に南米の地に行ってるんですよね。だから、縄文人はですね、まあ、太平洋を渡って、まあ、南米までたどり着いた。っていうのが分かりつつありますね。で、アマテラスの岩戸隠れの原因と、まあ、モデルとされた、この九州の火山の大爆発。まあ、このモデル、もう神話のモデルになった、この九州の大爆発により、新天地を求めた縄文人が、環太平洋に散っていったとされてるんですよね。で、まあね、極端な話、まあ、これはあくまでね、都市伝説レベルの話なんですけども、シュメールなんかも実を言うと縄文人が作ったんじゃないかという極端なことを言う人もいます。エジプトのピラミッドも縄文人じゃないかって言い出す人もいるんですよ。まあ、これは飛躍しすぎかなと僕は思うんですけど、まあ、面白いことにね、エジプトの方ではですね、東からやってきた、ね、英知を持った人々が、まあ、このピラミッドの作り方を教えてくれたっていう話が残ってるらしいですね。で、まあ、実際ピラミッドはまた別の機会で解説しますけども、まあ、出雲大社のですね、まあ、昔のね、出雲大社、非常に大きい当時ですよ。その傾斜角度がピラミッドのクフ王の角度と一緒だと。で、その大回廊の距離も長さも一緒だという。まあ、これも偶然の一致ではないんではないかという。同じ技術体系のものがいたんではないのかなという指摘がありますよね。で、まあ、実際、ね、ひょっとしたら我々の先祖であります、縄文人がね、まあ、その、ね、まあ、今の建造物でいう4階建てに匹敵するようなものを作っていた縄文人がですね、行ってピラミッドを作ったのか。で、まあ、シュメールに行ってですね、シュメール文明を作ったのかということなんですが、シュメールで読まれている文字とですね、日本の神代文字、
まあ、紙4文字という人もいますけど、が非常に似てるということなんですよ。だからね、まあ、こう、日本人がですね、まあ、縄文人が、こう、海を渡ってですね、ユーラシア大陸に入り、そしてエジプト、シュメールに渡っていったんではないかという説がありますよね。で、まあ、こうしてですね、縄文人が結構、こう、世界中にこう、伝播していくわけですけども、じゃあなぜこういう話がですね、今に残ってないのかっていうのは、いろいろ疑問があります。で、まあ、いくつか僕は、関係あるんじゃないのかと思ってるのは、危機の編纂ですよね。720年が確か日本書紀かな。で、まあ、古事記はですね、江戸時代に本居宣長が、これは魏志ではないのか、魏書ではないのかという指摘を行ってますから、古事記偽造説というのもあるんで、ちょっと、まあ、断定はできないんですけども、まあ、700年代全般に危機が編纂されているわけですね。まあ、当然、藤原氏の命令によって作られている。この時にですね、結構地方の神話とかですね、まあ、いろんな異端の歴史書とされて、烙印を押されたものがですね、相当省かれてるんですね。だから、藤原氏の陰謀によってですね、本当の太古の記憶っていうのは、まあ、なくされていってしまったんではないのかなという感じがしますよね。でもね、考えてみたら、長いですよ。ね、まあ、1万6500年前に土器を作ったということは、まあ、1万7000ぐらい年前ぐらいから、で、大体、まあね、まあ、1万年以上ですか。1万5000人近く縄文時代が続くんですよ。これはすごいですよね。ここまで縄文時代が続いているとなるとですね、やっぱりひょっとしたらですね、万が一、ね、この可能性はあるんじゃないか。つまり、日本の縄文文明がですね、すべての文明のルーツではないのか。でね、日本が、ね、中国文明の、ね、衛星文明、ね、こう、ね、分家とか支店みたいなもんですよ。ね、中国は本家で親分で、で、日本は分家だという解釈をされてきたんですけども、まあ、これもね、自虐史観にこう溺れている左翼系の学者がいっぱい、ね、学生たちにこういうことを刷り込んでしまった結果、こういうふうになったんですけど、意外や意外、結構あるんではないか。実は中国の方が日本の文系ではない。契丹古典っていう古書があるんですけども、この中にはですね、まあ、漢字、文字を教えたのはもともと倭の人。倭の人が殷という国に、まあ、文字を教えてくれた。それが漢字の始まりだと、ね、僕は言いたいですよね。で、まあ、この契丹古典にこういうことがあるってことは、まあ、縄文文明を支えた人たち、まあ、新代文字というのを使ってた人たちが、まあ、ユーラシア大陸に渡り、そして中華圏に渡り、まあ、殷王朝、まあ、殷周新海、その前に、夏と書いてる夏王朝ですね。夏王朝もあったと言われてるんですけども、殷王朝にですね、文字というものを伝えた。まあ、それが後々漢字として発展してきたということらしいんですけどね。まあ、果たしてね、このミステリーは解けるんでしょうかね。本当にまだ謎を呼ぶといった感じで、予断を許さないんですけども、ひょっとしたら我々の先祖がですね、世界のね、文明のルーツではなかったのか、ね、原始人、裸、半分裸で、ウホウホ言ってですね、槍を放ってですね、獲物を追っかけてたみたいな、そんな縄文人ではない。かなり芸術的にも文化的にも社会システムでも発達して、世界中に数々の、だって縄文人の時見てくださいよ。アートじゃないですか。ね、燃え盛る火の炎。あれは日本人しかできないんですよ。ね、燃えるような、ね、火炎のような時とかあるじゃないですか。あれ、岡本太郎が作った現代アートと言っても通用しますよ。ね。なぜああいうものができたか。それは火山大国日本だったからなんですよ。火山でマグマが噴出する様子を見て、
ね、生命の息吹を感じて、それで、あのような土器を表現した。ね、これはでも、噴火してる、ブワーって、あのエネルギーですよ。ね、で、この溶岩が流れてきて、それで、粘土層のところでね、子供が粘土で遊んだりしてたんでしょうね。いろんなものを作って。それで溶岩が流れて、それでそれが終わって、ね、それでパッと見たら、高熱でね、こう、さらされた子供がいたずらで、で、逃げる前に作っていた、なんか器のおもちゃみたいなのが、あれ？固まってるってこう気づいたじゃないですか。だから火山大国だから、土器を初めて発明した。粘土が熱で固まるって気がついた。そして、さらにですね、火山王国だから火山のマグマの力をですね、ね、こう縄文式土器の得意な形にこう昇華していった。ね。だから、やっぱりですね、デザイン学の中でも、縄文式土器のデザインっていうのは超一流らしいんですね。やっぱり縄目模様とかね、結んだ木っぽいやつとかね、紅蓮の炎の形とかね、やっぱりね、人間の根源に何かを訴えかける模様ですよね。だから、ね、こう、縄文人は決して野蛮人ではない。いやいや、それどころか、縄文文明というのが世界の文明に大きな影響を与えたのは間違いないと僕が言えるんです。なんかどっかの芸人さんみたいになっちゃいましたけど、これは僕は言えると思いますね。だから、教えられてきた歴史がかなり嘘なんです。ね。このアトラスラジオを聞いてる人たち、ね、40代、50代、60代が多いんです。我々が教わってきた歴史はかなり間違いの、ね、気持ちの悪い左翼思想に染まったですね、ね、自虐的な親に反発してひねくれて育った学者どもがこうねじ曲がった根性で子供に悪い影響を与えたんですよ。ね、これもう実際こうファクトが出てます。遺跡というファクト、土器というファクト、事実ができています。だから小池知事みたいになっちゃいましたけど、ね、そうなんですよ。それをまとめて冷静に客観的に考えていくと、決して我々は野蛮人の子孫ではない。それどころか世界に誇れる縄文文明というのがあったんではないのかなと。ね、古式古典、ね、魏志とか言われてますけども、いろんな、ね、九鬼文書、宮下文書とか、竹内文書の中にも言われているようにですね、ね、神武天皇より前に王朝があった。これを隠さざるを得なかった。まあね、藤原氏が天皇の権威を利用して、中央集権を推し進めるにあたって、前に王朝があったということは、隠したかったという理由があるのかもしれないですね。それで、まあ、この古い歴史を、もうちょっと隠蔽してしまったのではないのかなと思われるんですけど、それを近代で、自虐歴史作家が、歴史作家じゃない、歴史学者が、間違えたことを子供たちに教えてきた。もう一回、ちょっと客観的に歴史を考えてみませんかという、今日のお話でした。面白かったでしょうか？面白ければ、高評価を。そしてコメントもください。まだまだ僕はですね、これ、いつも記憶で喋ってるので、なんか勘違いすることがあるかもしれません。そういう時は、またちょっと私、勉強し直しますので、どうぞ教えてください。不思議な体験とかですね、面白い話、いろいろ募集してます。メルマガサイバーアトランティアですね、役人、公務員のインチキ、政治家の不正、大企業のフェイクなど、嘘だと、隠蔽などを集めております。メールください。体験談も大募集です。TOKUSHIMA5566。アットマークヤフー CO.JP。徳島5566。アットマークヤフー CO.JP です。はい。それからファンクラブ、空神、空の神様。非常にいろいろイベントが自粛ということで、タートルカンパニーは窮地に陥っておりますので、ファンクラブか、サイバーアトランティアに加入して、ぜひタートルカンパニー応援よろしくお願いします。あとチャンネル登録も待っております。ね、ちょっと面白いことないかなとかね、なんか面白い番組ないとか言ってる友達がいたらですね、ぜひ、このアトラスラジオをですね、進めてください。ね、いや、オカルト興味ないんだよっていう人いると思いますけども、
や、ビンタロウさんの話はオカルトとかすべて超えてると、超えて面白い話をしてる人だから、この人は単なるオカルトバカじゃないって言ってください。絶対聞いたら面白いと思うんですよね。いや、本当ね、僕ね、頭が悪いと思われてるんですよ。まあ、自分が頭がいいと強弁に主張する気はないんですけども、ものすごい僕本読んでますんで、本当にオカルトバカがたくさん多くて迷惑してるんですよね。この何でも UFO だ UFO だとかね、幽霊だ幽霊だとか闇雲に言う人とかね、もうちょっと冷静になりましょうということでやっていたんですけどね、いろいろ苦労が絶えないですね。中小企業の社長ってのは大変だなと思って、おかげさまでね、どうにか今期はですね、20% 増収増益ということで、まあ、乗り切ったんですけども、決算を。来年はですね、僕は決算するのが怖いですね。どうなんだろう。赤字に転落するかなと思って、ちょっとドキドキしてるんで、まあ、赤字の時の方が多いんですけどね、会社作ってから。まあね、地道に頑張っておりますので、メルマガとか、ファンクラブに入って応援してください。はい。じゃあ、そろそろ締めましょうかね。ワンコの当たんガラスの宮殿、佐川の友人、そして、お耳の恋人、お耳の親友、お昼寝、スリーピング、同じだな、これ、お昼寝とスリーピング、ヒプノ、ウォーキング、そして、家事、通勤・通学のお供、アトラスラジオでした。それでは皆さん、次回のアトラスラジオでお会いしましょう。本日の講釈、これにて一件落着。次回のアトラスラジオをお楽しみ。オカルトはエンターテインメントだ。知的なエンターテインメントはオカルトだ。作家の山口敏太郎でした。またあなたとお会いしたいな。決まりましたか？決まりましたか？かっこよく決まりましたか？かっこよく決まったらコメント欄にかっこいいと言ってちょうだいねと、言っておきますけど、ね、皆さんね、ゆっくり寝て、ね、たくさんご飯を食べてゆっくり寝て、ヨーグルトとか、ね、免疫をアップして、この苦難を乗り切ってください。明るく元気に、笑えば免疫力はアップになります。頑張っていきましょう。我々は、オカルトが好きだ。浅いオカルトを吹っ飛ばせ。オカルトストロングスタイルでやります。山口敏太郎でした。